豊昇龍は元横綱朝青龍さんの甥で、昨日の千秋楽で優勝決定戦を制し、本場所初優勝を果たしました。歓喜の初優勝とパレードから一夜明け、今日は名古屋市内の宿舎で喜びを語りました。名古屋場所の結果によりほぼ確実になった大関昇進については言葉を選びながら心構えを語りました。信じてなかったですね。いや本当に優勝できちゃったかと。で、今でもまた信じてないです。この先まだまだ番付上があるんで、そこに向けて一生懸命稽古して、事務信じて上まで行きたいですね。